ドババダララダー、あの時がまだまだ止まらない、野坂元気が歌い出す、あ突き抜けるバババババハイトーン、その胸掴んで離さない、サプライの国、俺たちがいぶし銀どうぞ、この坂登っていつまでもシンガーソング、メラメラと燃え盛るカムラ新章、目を覚ます、痛い音パバラバ視線受け、ヤンヤンライオン、ライオン身を焦がす、溢れるソウルが響いてる今なら、oh yeah、どこまでも続いてく夢、ダーリンカーチャーダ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 ーキメキはパバラバ終わらない、山本たけるがロンドンに出る、バヤスくんにババララ見据えてる、クールなハートな目隠さき、ドゥドゥドゥルドゥドゥバラドゥドゥドゥルバラバラ、サムライの国俺たちがいぶし銀、ドゥルドゥルドゥルラララドゥルドゥルルララッタン、この坂登っていつまでもシンガーソング、最後のやつ、最後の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 最後めっちゃ久しぶりやね、ライブほんまにめっちゃ久しぶり、久しぶりすぎてもうベースソロがもうしたくてしたくてうずうずしてるたまらん、そうやろな、そうやろな、ベースソロがもう多分たまりまくってるから体の中に全部出そう、全部出そう、たまってそうなやついるな、たまってそう、ちょっと名前呼んでみるか、呼んでみましょう、うーカモンベース加藤ひろき、オーイエー、あはっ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 ワクワクがたったらじけなす、真っ中ヤマトが駆け抜ける、よどみないメロディーで紡ぐよ現在現在過去未来、あふれるソウルが響いてる今なら、もうイエーイ、どこまでも続いてく生まれたばかりの歌がある、今ここにバラバラベースオントップに始まる重なる震え出す、ドゥッドゥルドゥルドゥッドゥルバラドゥッドゥルドゥルバラバラ、サムライの国俺たちがいぶし銀、ドゥッドゥルドゥルドゥッドゥルドゥッドゥルバラバラ、この坂登っていつまでもシンガーソング、お願いします。というわけで、改めまして、ゆうじ銀トークです。お願いします。はいはいはい、ということで、一部次僕たちで終了ということで、久しぶりに新曲を持ってきました。こんなんで初披露。新曲やからな。そうやな、そうか。はい、初披露でございます。ということで、聴いてください。ウルフさんでバカサバイバー。新章アレンジ。僕が書きました。簡単です。入っていい、いいですけど。BANKSURVIVO Hey! ドゥルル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 ルタッタッバカサバイバー、生き残れこれバカサバイバー、バカサバイバー、勝ち残れこれバカサバイバー、ベイバー、俺のせいでそんなしょぼくれとんねん、だから言う
言ってるやろいつも。なんかおかしく歌ってんじゃんかお前。そうじゃん、もう取れそうな顔してる時あるやんけ。服買った時とかさ、そうそう、ほれ見やろさんの顔、お前もあんななってまうよ。さあ生き残っていこうぜ、よし登って勝ち残って、金使って金稼いで B A K YES YOU ARE ME I ME YOU バカサバイバー、涙が出かけバカサバイバー、バカサバイバー、ダッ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 バカサバイバー、ダッダッハー、バイバー、バイバー、忘れなくちゃ、また頑張らなくちゃ。そんな忘れんでもいいよ、そんな無理やり頑張らんでもええし、お前ちょっと頑張ってもええや。男と女の宿命、宿命ほら見てみ、会いたかったりそのやつ、案外あんたのそばにいるよ。ワオ恋愛は運命、下げろんで、下げらんで、下げらんで、下げらんで、 B A K A S U R V I V O バカサバイバー、生きるこれこれバカサバイバー、バカサバイバー、生きるこれこれイエーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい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 、バイブスだけで歌い上げましたというわけで、改めましてイブシギンドです。お願いします。お願いします。はいはいはい、いや久しぶりのライブやね、本当にお客さんいる。もうこの2月、1月、2月、3月とか僕らライブ3つか4つぐらいあったんですけど、うん、全部ね、そうですね、全部なくなって、うん、ほんまは赤スピの野郎版全国にも出るはず、出て優勝する予定やったんですけど、そう、それもなくなっちゃって、そう、ちょっとまあその思いを全部今日にねぶつけたいなとは思ってます。お願いいたします。お願いします。はい、ということで、まあ僕らね2年間ぐらいだいたい活動してきましたけど、まあ中でも僕的に結構僕らの、あ、ベルトすんの忘れてた。やば、今なんで、どうやって気づいたんですか今。え、こうやった時に突起がなかったびっくりした、ね、はい、何の話かと思った、まあ、やっぱ僕らってベルト忘れる時があると思うんですよ。違う YouTube なし、まんじゅう怖いみたいになってたすごい、なんか今のはちょっと俺もよう分からない、うん、どういうこと、どういうこと、何まんじゅう、めっちゃ愛想笑いしてもらったラストやのにめちゃくちゃうまいこと言ったみたいな感じやってたけど全然うまなかった全然意味わからんこと言ってた。はい、まあやっぱり僕らってこうまんじゅう怖いみたいなとこがあると思うんですよ。どんどんそれとやん泣くわってね、一生進む、一生進む。まあ僕らってね結構ねツイッターとか YouTube とかにいろんななんかネタ動画とか、そうですね、なんかそういうふざけた動画を上げまくってて、上げましたね、ね、特にまあ一昨年とかは本当に上げまくってて、まあ、それが結構僕的には特徴的なバンドだったんじゃないかなと、うん、そうですね、てかまあそれが僕らを結構こう知名度を広めてくれたといいますか、そうですね、かなと思ってるんですけど、なんか皆さん思い出の動画というかその
これ好きやみたいなあります？自分的に好きですか、はい、僕一番好きなのが、はい、あの飯ドラフト、あ知ってますかね、知ってますかね、 YouTube にね上げてた動画なんですけど、なんかご飯好きな食材とかを取り合って、取られたやつは1ヶ月食べれへんっていう誰も得せんやつをやってたんですけど、あれ俺も好きやな。いやあれ、まあ、肉とか言うじゃないですか。うん、言う。でまあ夏にやったじゃないですか。やった。ほんであのガーナガーナサマーっていう行事がありまして、はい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 、バーベキューをねみんなでやるんですけど、僕あの牛も豚も鳥も取られてあのサマーやのに一個もお肉食べずにずっとエビだけをずっとエビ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 って一番肉に近い、ね、エビと野菜だけ食ってた、エビと野菜だけ食ってましたそう、しかもそのちょうどその夏の時期に金沢でアカペラのなんかフェスティバルみたいなのをやってて、うん、そう行ったんですけど、で金沢って海鮮丼とかカレーライスとか有名じゃないですか、うん、で行ったのにまず米食えんで海鮮っていうか魚生魚が食えへん、うん、で米食えへんからカレーライスも食えへんで、うん、俺たけるで2人であのウニ食ってましたウニじゃないよ、カニ味噌、ごめんカニ味噌、ね、カニ味噌カニ味噌食べてました。カニ味噌は生魚じゃない、そうそうそう、はい、そうだ、あと魚卵は OK っていくらも、ね、そうそうそう魚卵は生魚じゃない、ステスは1杯のいくら食べてた、はい、でカレーライスもルーだけ食べましたね、うわすごっ、はい、そんなことをしてました。あれは無駄な時間でした、はい、非常に無駄でしたな。でその時期に1個ライブがあって、いぶし銀道場でね、でみんなでライブ出て、でライブ出番終わって、じゃあ飯食いに行くかってなったんですけど、うん、全員が共通して食えるもんがまあないんですよ。でいろいろ考えて行き着いた結果がそばやったんですよ、うん、でみんなでそば屋行って行きましたね。でそれ参加してない、新章とか参加してなくて、これやってなかったんですよ、うん、何でも食べれる、そう何でも食べれる人やって、でそば屋行って、しかも結構なんか普通にいい感じの、でしたね、ええ感じのそば屋行って、みんななんかそば十割そばとか頼んでる中、新章だけは肉うどんの肉肉っていう文字見て、肉うまそうってなって一人だけ肉うどん頼んでました、うん、なりましたね、アホなんよな、アホなんですよ、そば屋で肉って文字見て美味しそうやから肉うどん頼むやつってなかなか美味しかったね、いいんやけど、美味しかった美味しかった、いいんやけどいいんやけどな、ね、はい、お肉好きなんでね、そんな感じですでその中でね、あの僕らが一番初めに YouTube に出した動画に、あのタケルの家、真夏にタケルの家を勝手にあのクリスマス仕様にするっていう動画があったんですけど、その中でそのビフォーアフターをねこう見せるときに、あの劇的ビフォーアフターって番組のあの BGM のあの匠のやつあるじゃないですか、ありますね、デレンテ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 ン、あれをその BGM で流すっていうのをやったんですから、アカペラでね、その曲をちょっと今やりたいなと思います。匠っていう曲です、はい、はい、はい、いや前置きじゃないですよ、これずっと本題ですからね捉え、はい、ようですから、
はい、はいはい、変な感じになるっていうね、はい、変毎度のことですけどね、はいはい、絶対変な曲になるんですよね絶対変な感じになる、はい、ということで、まあ、さっきね、いちくマリオハウスの方々もやってましたけど、僕たちも結成秘話やりたいと思います、はい、やりましょう。なんでなんでやらへんと思ったん逆やりましょうか、はい、やりましょう。ちょうどね、昨日加藤ちゃんと2人で鍋しながら、どんな感じやったっけみたいな。今度別にこんな線でももう俺の1回で分かるやろ大体1回見たら分かるから大体。ちょ2回やってもたね、はい、やっぱ3回やらなあかんっていうね、リチギなとこ出ちゃった、はい、最初はこう見えてこう見えてリチということで、結成秘話ちょっとね言ってみようか。どっち、じゃあ俺とカッちゃんだけこっち行く。よいしょ。まあもともとね、だから3年前に僕とかっちゃんが別のバンドを組んでまして、一緒に、でそれがなんか超新宿クラブっていうなんか男だけの、まあ言ったら指不思議道場と一緒なんですけど、男6人のこうなんか熱い方角を歌うバンドを組んでたんですけど、でその時にそのだから言ったらまあラストライブっていうか、まあこの最後のライブみたいなのがあって、でそれの打ち上げをしてる時に、まあめちゃくちゃ楽しかったんで、それがまあ、加藤ちゃんと2人でやりましょう、来年からもなんか男6人で、そうですね、なんかそういうちょっとふざける系のやろうやみたいな話をして、でその時、まあ、さっきいちくマリオハウスでパーカス打ってた山翔くんもそのメンバーなんですけど、あここにねいるんですけど、山翔くんも一緒にいたから、山翔もやろうやみたいな言ったら、しつかり断られたな。しつかりと、はい、しつかりと断られました、はい、しつかりと断られてでなんかキャパいっぱいからみたいな、ね、普通に断られて、じゃあ俺ら、まあ、他の人見つけなあかんなみたいな、はい、でサークルライブに出したくて、まずサークルライブのオーディションに出したかったんですけど、その話をしたんが締め切りの3日前とか4日前とか、とりあえず至急もうやろうってのが3日前、そのオーディションのフォーム締め切りの3日前 で、はいはいはい、でそこからもう至急ですね。そうでもうその日、その打ち上げ終わって、その帰り道でとりあえず加藤ちゃんと LINE しながら誰声かけるみたいな話して、 LINE 見返してたら、まずもっくんやった。え、そうなんや、うん、まずもっくんに声かけて、で俺はその時に、先にいちくマリオハウスの方でもっくんと進行があって、だから3ヶ月前ぐらいからいちくマリオハウスで進行があって、その時にもっくんのキャラとかその歌のうまさをめちゃくちゃ知ってたんで、加藤ちゃんに絶対もっくんはとりあえず入れようっつって、まずもっくんに声かけたら、もっくんその時バンド5個組んでたんですよ。バンド5個組んでて、キャパ的に大丈夫みたいな話をしたけど、まあなんとかちょっと絶対大丈夫やからみたいな、うん、保留をして入ってもらいました、うん、はい、そっちが大丈夫か分かるんで多分大丈夫、絶対大丈夫やからで入ってもらって、で同じ日もうそのまま続けて、次新章で、新章は僕もう一つの別のサークルで一緒で、そっちでバンドをやったりもしてて、でそれでまあ新章僕だからなんかコンセプト的にね、全員リードできる人がいいなみたいな話をしてて、で新章めっちゃうまいから入れようっつって、新章に声かけたら、新章もその時バンド4個組んでたんですよね。はい、組んでました。はい、でどうしようみたいな、いけますかねみたいな、多分いけるから大丈夫として入ってもらいました。あ、じゃあいけるかなと思って入ります。アホやなこいつ、アホやな。でその次に、もう一人コーラス誰ってなった時に、カツちゃんがタケルさん入れたいです。タケルさんですね、やっぱりタケルさん入れたいです。一緒にタバコ吸う人が欲しかった。そこらへんリードうまいし、リードうまいし、ちょうどタケルはその時バンドが一個もない、一個もないことはないか、一個だけ音だけがあったか。まあそれも、あ、解散する時やったやな。だからちょうどなくなるみたいな時やって、もうドフリーやったから、タケルはもう2つ返事でとりあえず余裕でいけるみたいな言われてで入りました。暇やったんでねこの2人と比べて、はい、で最後問題の、パーカス、パーカッションが、はい、空いてて、でとりあえず、まあ、急いでるわけですよ。でこれができたんが、タケル以前、新章まで入ったんが3日前、締め切り の、うん、その日ので、タケルがグループラインに入ったのが2日前わで、もうあと2日でどうにかパーカス決めなあかんってなった時に、まあ、1人ね、まあ、彼と同期の伊勢金っていう子がいるんですけど、伊勢金っていう子にまず声かけまして、そしたらまあ
4年がちょっと勉強とか忙しくて多分無理そうやからっつって、うん、まあ、断られて、でまあパーカスでも残り2日で決めなあかんなってなって、まあしゃあなしバナナでいっか、しゃあなしなのしゃあなし、もう渋々加藤ちゃんにバナナに声かけようかっつってバナナに声かけたら、あいつが渋りよったんすよ。いやいやいやで、こっちが渋々声かけてんの、なんでお前が渋っとってなって、で、無理やりグループライン入れて入りました。ええやん、保留ぐらいさせてください、そんな。かわいそうに。誰が渋っとんねんって。かわいそう。かわいそうすぎる。まあまあ、めちゃくちゃやな。言ってますけど、結果オーライですよ。確かにね。今となっては入れてよかったなともちろん思ってますけど、その時はね。はい、で僕は、ね、別でバンド組んでたんで、もういいかなと、バナナもういいかなって感じだったんですけど、まあ、渋々入れてあげました、うん、はい、で、完成とできた、はい、できました、はい、で、CL 出して一流オーディションでしっかり落ちると、しっかり一流オーディションで落ちましたね。リードを売りにしてるバンドやのに、うん、リードほぼ最低点っていう点数、はい、叩き出してしっかり落ちました、うん、ということで次歌いますか。そんな話の後でめっちゃ下手みたいになるよ。まあでもちょっと一部結構盛り上がる曲多かったんで、ほんまにそうですね、だいぶ汗かきましたね。汗かいちゃった。汗かいたやっぱどうなります、どうなるやろう。汗かいたらどうなりますか。どうなってしまいますか。どうなる、汗かいたら。え、汗かい、俺ですか。新書が汗かいたらどうなるの。俺汗かいたら臭くなります。、うん、後のその後はその臭くなったらどうしたい。臭くなるから、うん、靴下とか、うんうんうん、シャツとかを買います。その前あ、お風呂に入らなきゃ。はい、あ、ということで一部最後はお風呂の曲をセキララに語ってもらって、はい、マジの大将、マジの大将セキララに語ってもらって、久しぶりですね。あ、ニューヨーク歌います。疲れた時は入ろ、疲ればそこは夢の国だよ。いいよいいんじゃねえか、パッパッパララ、あなたと入りたいよ。疲れば喜ぶ体の細胞へよ、裸で心解放、汚れた者たち全てに愛を。いいよいい、相当いいんじゃねえか、かけよちゃんと体を洗って、そうそう、 Oh yeah。
を出たら羊たちの眠りの森へ You turn it up You go裸のコミュニケーション ニューヨーク ニューヨークただいまから、17時45分まで休憩をお取りいたしますので17時45分には席に戻るようよろしくお願いいたします。Hey, hey, hey!
イサイサイテクワマン法は秩序に喫して気が気だ一生もらじゃない目立ちすぎる人生が最強だというわけで改めましてユーシキドジョです。お願いします。お願いします。久しぶりです。ということでめっちゃ久しぶりにこの曲をやります。いつまでかなこれやってたんですけど前やったんですけどアラプしまーす。パルーラキラキラキャバオーマスカイサーモンヤシでもしたかい荒れすぎてまぶたがあーかない。結構が手にしていたライブ細胞レベルのラブじゃない。リンパ流れすぎて放尿したい流れる汗だけダイヤモンオーラブリーラブリーダイナコンサーリーハーリーダンスリーパーダンデンデン全て俺中心やはりクラウドはガンワキコーラーキでジーギーキャンナキーオーラーキーハーリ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 ーブテキラヨのダンシングダンシングクレイジーダンシングまだまだカリスマダラダダムスタスタスオーシャイン黄色およりで立ちたいビカビカワリピンに努めて早ごねシャパンが海に染み込まず夢のオープンカーに喫してはかっこよくて面白い彼氏が告げた夏のビーキューキャラガキ大将も楽じゃないわなかなかやばいぶし銀登場シャバラダバダバーありがとうございます。ありがとうございます。というわけで改めましていぶし銀登場です。お願いします。お願いします。お願いします。お久しぶりです。僕ら自分らのバンド名言う曲多すぎるんですよ、ね、それな自己紹介ソングみたいな多くて1回なんかのライブの時に3曲でなんかライブ出させてもらって自己紹介ソング3回やって終わったことあるんですよ確か名乗って終わってましたね。そうクリスマスにしか、はい、そうですね。はい、ということで、まあ、我々さっき何やったっけ、あの CL 一次オーディションに急いで、うん、あの3日前とかに急いで組んで出して落ちたみたいなしました、ね、話をしてたと思うんですけど、ね、僕ら結構苦悩のバンド生活でございまして、そうですね、報われないで、うん、そうなんですよ、まあ組んですぐのサークルライブ一次オーディションで落とされまして、うん、トップバッターで出て一次オーディションで落とされ、うん、点数ももうほぼ最下位みたいな、うん、そうですね、なリード、ね、リードを売りにしてこうっつってのな、さっきも言ったけど死ぬほどリード点も低くてで満を持して出した次のウィンターライブ、うん、一流オーディションでしっかり落ちて、うん、また落ちて、うん、また落ちためっちゃ点数低かったし、うん、しかったその時順番2番目とかやったっけ、ね、2番目、その時は GL はトップバッターでウィンターは2番目みたいな感じ、うん、でも結局赤スピの全国大会のヤロバンっていう部門、あの男だけで組んでるバンドの部門で決勝を残ってで準優勝することができまして、うん、はい、強い、確か準優勝してウィンター1位で落ちたやったっけ。いや、あ、いやそんな気がするぞ。ほんまに準優勝したのにみたいなこと言ってたもん。そうか、まあ、とりあえず落ちまくってたんですよね。はい、なんかあります？練習の話とか CL とかウィンターに向けた。練習の話？ないんや。ああ、練習。まあこのバンドの練習もまあひどいもんで、あの誰もまず進めようとしないんですよね練習を。だからもうしびれを切らした僕が。あのちょっとルーレットでその回の練習の毎回リーダーを決めようぜとその当たったリーダーが練習を進めようということをしてですね、まあ、それでもね、まあ、いい意味でその何やろ
誰が仕切るとかなかったよ、うん、そのまあいい意味でね、いい意味でめっちゃいい意味でいい意味平等平等やったな、まあ、途中から僕がルーレット当たった時は僕が仕切るっていう権限で新書を仕切ってくれて仕切ってましたけど、ね、そうやったな、めちゃくちゃです、最悪です、最悪、もうそれやりだしたら終わりや、もう終わりやな、それはやらないっていう前提やったのついやってしまいました。うん、ちなみにやけど俺気聞かせてずっと喋ってるけどここモックが喋るターンやな、ですよね、うん、めっちゃ気聞かせてくれてんなと思ってた、ごめんなさい。うーん、だとはなんや、あー東京の話しますか、じゃあ、はいはいはい、赤スピかな、いいじゃないですか、その赤スピっていう大会でね、そのヤロバンの部門で東京の方に行ったんですよ。で結構ね僕ら東京のやつ燃えてましてね、あの時そう絶対に優勝してやるぞと、そういけるいけるってなってまして、で、まあ、そういう時でモチベすごい大事じゃないですか、その日のね、そうですね、で朝夜行バスで行って着いて、ちょっとスキヤでしたっけ、スキヤですね、で僕と新章と大和さんとバナナさんで先に着きまして、うん、でスキヤ食べようかってなって、でスキヤから出て戻ったら、あの多くのねバナナさんが顔真っ白なんですよ。常白いけどな、うん、普通に白いけど、常白いけど、何したんでしたっけ、ちょっと財布をなくしてしまって、うん、そのスキヤであの盗まれちゃったんですよね、あの置いてたら、いやそう、もう学生置いてたらあかんよ、置いてた、ね、東京なんてもう学生証とかもう通帳とかもう全部全盛りの状態で、全盛り、財布ラーメン、そんな言い方するね、もう東京みたいな、東京遠征初でもめっちゃ舞い上がって4万円ぐらい下ろして、もう全部入れたのを全部なくされちゃって、うん、何が助かるわ、そう、あの時のね、ずっともうへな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 、やばいやばい、どこ、ちょ、もう一回付き合いっていいみたいな、何回も店員さんに聞いてそうないって言われてるのに何回も聞いて、あの時の目ね、忘れられへん、あの目、ね、俺のリュックをグワッて取って地面に置いて、俺らのことちょっと疑い出して、俺らのことちょっと疑い出して、ちょリュック見てくれ、間違えて言えた可能性、下積みさんやらへんって言ってるのにないって、でね、あのめっちゃ落ち込んだじゃないですか、そうですね、でも俺ら3人ボソボソ、これどうやってバナナのモチベーション上げるかやぞみたいな、このまま本番行ったら絶対変な演奏しかできへんっつって、そうでバナナさん、なんでその落ち込んでるんやろと思ったら、あの親に怒られるのが怖いと電話したくなくて親に、そうそこで一番落ち込んでたんです、それが一番ちょっとネックでした、えなんてなんてボソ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 なんてそれは嘘やん、なんもないもん、ちっちゃそれは、ま、財布なくした財布と一緒に喉もなくしとんかまあ見つかりましたけど、ね、まあ見つかった、あ結局お金だけ抜かれて見つかったんです、あ、まあまあまあ、証明書とかは無事でした、勉強料ですね、よかったですね、勉強料、はい、高でまあその東京の話だったんですけど、僕らが初めてライブしたもんなぜか東京で、謎に初めてのライブがなぜか東京で、そうかそうか、あのお呼ばれしてライブしたんですけど、でその時持ち曲が2曲しかなかったんですよ、うんうん、一番最初にやったサムライゴスペラーズっていう曲と、でもう1曲、まあ、次にやる曲なんですけど、うん、それもゴスペラーズさんの曲なんですけど、もともと僕らその急いで CL オーディション出したので、その CL オーディションってあの出すにあたって、その時はそのどんなバンドかみたいなコンセプトみたいな提出しなあかんかったんですけど、とりあえず集めただけでなかったんで、その時はあのゴスペラーズバンドって書いて出したんですよ、一旦ゴスペラーズのカバーバンドって出したから、ゴスペラーズの曲をやろうっていう話で、まさかの2曲目バラードを選んだんですよね僕ら、はい、そうやな、で、あの、まあ、いざそれで最初にやった曲とこのバラード使用されて曲なんですけど、2曲しかない状態で東京をお呼ばれして出て行って、でその時にもうさっきなんか一部の時に喋ってたような動画とかをツイッターに上げたりしてて、結構アカペラ界ではバズったりしてて、結構なんか東京の人らにも知名度っていうか知ってくれてる人が結構多くて、なんか終わった時とかも写真撮ってくださいみたいな結構言われたりみたいな感じだったんですけど、だから僕らが
あの SE になって出ていったらめっちゃ盛り上がるんですよ、うん、わーって出てただけでね。でも俺らのネタの感じとかを知ってるからもうみんな笑いながら見てるんですよね、うん、でビューって始まってクソバラードで始まって初めてのライブで死ぬほど滑ったな、マジで。完成度も完成度でね。で俺ら的には真剣にやってんのに向こうからしたらなんかわざとふざけてバラードやってるっていうかそのボケでバラードやってると思われて、最初らへんなんか普通にもう曲始まってんのにずっとざわざわっていうかその笑い声とかも起こってて、それ以来一切やらなくなりました。封印しましたね。本当にここに2回目、まあね、2回目です、はい、知らないですよね絶対。そうなんですよ。っていう曲をやりたいと思います。はい、さあどんな空気になるのか。今もいつまでも愛しさは目の奥に。目を閉じたままで二人別の夢をあの日見ていた。重ねた足跡をさらう波の音に気づきもせずに近く肩触れ合い寄り添ってるのに遠く行くあてもない。手ばかり求めて今もいつまでも愛しさは目の奥に打ち寄せるか。あの時瞳濡らした君の輝きを抱きしめよう。でもない手ばかりだね。明日を探して今もいつまでも愛しさは輝きを抱きしめよう。
瞳濡らした君の輝きを抱きしめよう。ありがとうございます。ございます。はい、というわけで次の曲聴いてください。それでいいじゃないか、きっといいじゃないか。ララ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 。別にいいじゃないか、ミスを恐れた。ララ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 。一日はあっという間で、心と体と遠ざける。できないままに気づけばベッドの上。 No, no. 自分以外の誰かを羨むことになれすぎて、自分自身のことを疑う夜がある。同じ繰り返し思えること、それなりに頑張ったこと、そうポリシーは捨てないで知っちゃってみて。それって家じゃないか、きっと家じゃないか。君だけの喜びを咲かせましょう。嬉しいじゃないか、ミスを恐れな、意地張らず胸を張れ。ないことばかり邪魔して前に進めない。そのまましのぎの日々に疲れる夜がある。風当たり耐え忍ぶのも楽じゃない。もうこの頃でも魂は捨てないで、明日もやろう。 Yeah baby、 家じゃないか、きっと家じゃないか。さりげない輝きを探しましょう。別に家じゃないか、いつか愛されたら怖がらず払われ。も変わらず毎日ご機嫌いかがですか。 Hey you、 肩も仕事もゴリゴリ跳ね伸ばしませんか。さあ力抜いて、さあさあ身を任せて、使うのマラソン Have a break、 自由呼吸して、yeah、 だったら今日もいいじゃないか、明日もいいじゃないか。辛いことばかり押し寄せるけど、頑張ってみようじゃないか、きっと報われんだ。枯れた根に水をやれ。それで家じゃないか、きっと家じゃないか。君だけの喜びを探せましょう。別に家じゃないか、ミスを恐れんだ。意地張らず はい、というわけで我々もいっぱい歌ったし、いっぱい歌ったし、そうですね、いっぱい歌ったから何理由、そうでもない、いっぱい歌ったから一人一言タイムやろうと思います。あんまり長くなりすぎないようにしましょう。そうですね、はい、ということでじゃああちきから竹千代からお願いします。
はい、トップバッターのタケルです。今日はお越しいただきありがとうございました。長くなってすみません。まず、まあ、僕今まで結構ラストライブ自体は何個かあったんですけど、自分が卒業する番で、まあ、ラストライブっていうのは、まあ、初めてということで、まあ、結構振り返ってみて、まあ、このいぶし銀道場というバンドなんですけど、まあ、とにかく楽しかった。すごい楽しかった。見た通りもすごいいいメンバーばっかりで、なんやろ、まあ、とりあえず練習とかはもう練習とは言いつつも練習じゃないみたいな。ずっとふざけてるし、一生くだらん話してるし、まあお前や僕でした僕でした。ただでもそのくだらん話を練習に戻す流れをしてたのも僕だね、意外なことに。まあでもなんかそのふざけてる時間とかくだらん話してる時間とかがもうすごい楽しくて、こんなに練習中とか、まあ、集まってる時に笑ったバンド他になかったかなっていうふうには思いますね。で、まあ、楽しいだけじゃなくて、まあ、いざこう曲合わせてみたらめっちゃいいよみたいな、めっちゃハモってるよみたいな、もう自分らでちょっと褒め合ったりして、まあ気持ちよくなったりして、でまあさっきも言ってた通り、なんか全国大会の方でちょっといい結果残したりとかで、まあ、ウィンターライブで3曲歌わせてもらったりとか、まあ、僕自身も結構、まあ、そのこのバンドで初めて経験したことです。それらは、まあ、いろんな経験をさせてもらったなっていうふうにこのまま4年目5年目にして、すごいそこは、まあ、ありがたいことやなって思います。とにかくもうメンバーがすごいすごい、歌うまい歌うまい歌うまい、低音もすごい出る、ポンコツ、うん、まあでもいいやつだけど、まあなんでしょう、この結成秘話するときに、まあ、僕バンドがなくなって誘われたっていう、ふうに言ったんですけど、まあ実際はもう一個去年1年間だけあったんですけど、まあ、今年1年なんかはもうこれ以外このいぶし銀道場以外何もなくて、ほんまに誘われてなかったら飲み会しか楽しみのない、もうつまらん退屈なサークル生活やったなっていう風に思ってて、ほんまに誘ってくれた、まあ、山津、まあ、加藤、タバコ吸っててよかった、誘ってくれてありがとうって感じですほんまに。まああんま長くなるとあれなんで、もうさっさと終わっちゃうんですけど、とにかく、めちゃくちゃ楽しかったです。最高のメンバーでした、ありがとう。今後僕がどこへ行ったりどうなるかは分かんないんですけど、まあ近場に寄ったらまた遊んでください。以上です。はい、もっくんです。と改めて本日はご来場いただいて本当にありがとうございました。どうしようかな、いっぱい喋ろうかな。まあ、考えてきたんでそんなに長くはならないと思うんですけど、いやほんまにイブギンに入って一番感謝してることが、あ、ちょっと待って、その前にあのネクタイ締めました、どうでしょうか。可愛いかな、気づいてくれたかな、うん、可愛いね、うん、お母さんが一番拍手して、お母さん一番拍手して、親バカで可愛らしいダブルピースださそう、イブギンに入ってね一番感謝したことはね、あのむちゃくちゃ自分自身面白くなれたなと思ってます自分でアカペラとかの前にね、すごいそのお笑いの面でね、すごい自分が成長できたなとまあこれは言いたかったので言うんですけど、ちょっと見てもらっていいですか。あのイブギンってね、見事に全員ほんまにバラバラなんですよ、わかると思うんですけど、このなんか天然っぽくね、天然ボケみたいな、で加藤さんもなんかちょっと意味わからん感じで、山手さん結構正統派やし、
一番なんかお笑いって感じで、新庄もめっちゃアホな感じで、タケルさんもなんかもうクレイジーみたいな、これをどうさばくみたいなね、そこもめっちゃイブギンで楽しかったとこでだったね。すごいね、自分自身イブギンでね、ほんまにずっと楽しかったんですね。めっちゃほんまに2年間かな、ほんまにありがとうございました。本当にイブギンではいろんなことをしたので、あんまりここで語ると長くなるので、ちょっともう一回すみません、一人一言ずつだけ言わせてください。新章からいこうかな。新章と僕はあのバンドをね、ガーナに入って組みたかった人が、あのこの人と組みたいなと思った人が2人いるんですよ。でそのうちの1人が新章で、で僕が途中から入ったんですけど、あのむちゃくちゃ上手くて、新章は今もやけどずっと憧れというか、新章俺は目標に今もアカペラをしてますやし、まあ、おこがましいけど新章のことはほんまにダサいけどちょっとライバルやと認識してるので、負けないように頑張りたいと思ってます、まあ、一緒にバンドも組んでるから、これからも仲良く遊んだりもしてください。ありがとう。じゃあ次バナナさんいきます。バナナさんはあのすごいね、家の立地がいいんですよ、むちゃくちゃめっちゃええとこに家があるんで ねそう、立地だけで人望を獲得してると言っても何ちゅうこと言う、何ちゅうこと言う、最悪やぞ。嘘ごめん、嘘バナナさん、嘘バナナさんね、あの数少ない僕がほんまに気を許してるのは何人もいるんですけど、気を使わずほんまに結構バナナさんとね、あの何時間も折れるっていうのが特徴で、バナナさん家に俺ずっと折ったりした時もありましたよね。なんか適当に急にバナナさん家行ったりして、バナナさんはそうやな、すごいね、頭はいいと思うんですけど、ちょっと地頭があまり良くないからどっちだなんかアホなことも言うんですけど、ほんまにバナナさん、ね、すごく優しいから、いっぱい遊びにも誘ってくれたし、まあ、イブギンがなかったらバナナさんとも多分絡んでないと思うので、今ではめっちゃ、夏休みとかひどい時はもう週に 2,3 回は遊んでたような仲良しなんですけど、すごく仲良くなれて嬉しかったです。あとはもうほんまに大好きな先輩です。ありがとうございました。次加藤さんいきます。加藤さんはすごいこんなね、かっこいい見た目を、渋い見た目をしてはるんですけど、すごいピュア で、あの僕とね家がすごい近いんですよ。それで加藤、うせやん、何も言ってない、うせやん、どこやったんでね、すごいあのこんな感じしてね、あの可愛らしい人なんですよ。なでかそんなでかかったんやね、すごい可愛らしい人なんですよ、加藤さん。でかっでかっでかっ金沢で買った手ぬぐい、かわいいね、かわいいでしょ。手ぬぐい買うんですよ加藤さんは。そういうとこめっちゃ好きなんですけど、で加藤さんすごい可愛らしい人でね、あの僕の家にね朝からココアだけ飲みに来たりするんですよ。で加藤さんとはねすごい、まあ、加藤さんのことを僕はむちゃくちゃ信頼してて、すごい加藤さんの考え方とか、あの一緒の趣味とかも服が好きとかで、ね、一緒で会ったりして、で加藤さんと電話とかもする仲やし、一緒に家でね、なんか男とは何ぞやみたいなとか男のかっこよさとはみたいなことを語り合ったりねしたりしたのもすごい、嘘やろこれまあすごい楽しかったです。またバイクの後ろに乗っけてどっか連れて行ってください。ありがとうございました。はい、たけるさんかな。たけるさん、またすみません、山手さん最後やけど、たけるさんは、ほんまに飲み会ではお世話になりました。ほんまにたけるさんいつもこんな感じなんですけど、もういざという時にほんまに頼れる人で、むちゃくちゃ優しいんですね。いざという時っていうのは僕がちょっと飲み会で潰れてる時なんですけどすごくない？まあ、むちゃくちゃ優しいんですよね。あの水を渡してくれたりだとか、まあそのぐらいやけど
絞り出して捻出してるんですけどね今あの、まあ、とにかく優しい根はすごく優しい人でふざけてるけどめちゃ好きな先輩でなんかめっちゃ気持ち悪いんですけどあのタケルさん結構ねあの僕にこう絡みついてきたりするんですよすごくそういうのその時間僕すごい好きであ好きやったんやあれ好きやったんですよよかったよかったまあそのちょっとね僕舐めちゃってたと思うんですけどタケルさんのことタケちゃんって呼んだりしたりしてたけどそれでもなんかね嫌とは言いつつなんか許してくれてたし飲み会ばっかやけどいっぱい遊んで飲み会以外で遊んだ覚えないけどすごいねタケルさんにはなんでこんなことで笑ってしまうんやろっていうしょうもないことで笑かされるのが多々ありましたすごいそれが幸せで好きな時間でしたほんまにまた遊んでくださいありがとうございますこちらこそありがとうはいじゃあヤマトゥさんいきますまあ一区の方でも少し喋ったのでもうさすがに泣かないかなと思うんですけどヤマトゥさんはあの俺が出会ってきた人生で出会ってきた人の中でほんまに一番面白い人やと思ってますでいや大学に来てあの僕はあのびっくりしましたほんまにこんなに面白い人がいるのかと思って俺は高校まで何をやってきたんやと何を出したのすごいほんまにすごいどの面でも憧れてでさっき僕がバンドを組みたい人が2人いたって言ったんですけどそれが新章ってヤマトゥさんなんですね僕が初めて発表会でヤマトゥさんを見た時にあこの人とバンドを組みたいと思うようになってでまさか2つも組めるとは思ってなくてほんまにそれが幸せですで、まあ、すごくね僕が一番嬉しかったことを言いたいんですけどこれで終わりなんですけどその YouTubeに上げてたじゃないですか動画をで見てくれてる人はね、まあ、いるか分かんないですけど僕が映ってない動画って一本もないんですよでね僕はなんでかっていつもヤマトゥさんがあのもっくんがおらん状態では動画は撮らへんと言ってくれてそれがすごい僕はねそのなんかヤマトゥさんに認めてもらえてる気がしてむっちゃ嬉しくて、まあ、いろんな動画を撮ったけど結局一番好きなのはなんかその2人で3時のここのベーオンで撮った絵描き歌作るみたいなガチで一番伸びんかったしょうもない動画が一番好きやったりしてほんまに何やろもう感謝してもしきれない部分がたくさんあるのでとにかくちょっとほんまにありがとうございました2年間大好きですすいませんこれぐらいで終わりにしたいと思いますすいません長くなりましたありがとうございましたはいよろしくお願いしますイブシン移動所の新章と申しますはい本日は本当にお仕事悪い中来ていただいてありがとうございました本当に楽しいライブをさせていただけて本当に嬉しかったですでですねうーん僕今度初めてでして本当に何ていうかないろいろ考えてはいたんですけど、まあその何ていうかな、なんていうんだろうその僕その卒業式とかでなかなか何ていうの泣けなかったっていうかそのそういう感じのなんかカスみたいな人種でしてそれをそ昨日山田さんに言ったらおもんなとか言われたんですけどでもそう。それで今日もどんな雰囲気になるんだろうと思ってまあでも自分が思うように喋ろうかなと思うんですけどはいイブギンはもうなんていうかいやもうみんな言ってましたけど本当に楽しかったですねなんていうかうんね、山田さんがバンド始めるときに仲のいいバンドにはしたいなみたいなことを言ってはったんですけどこんなに仲良くなれるとは思ってなかったというかもうなんやろいや僕もそのいやもうお笑いの話も結構あるんですけど実はまたその僕一番イブギの中で思わないと思ってまして自分のことがねまたお笑いなんですけどそうで動画をたくさん撮っていた時期に真剣に病みまして一度俺ってここにいるんだろうかと本気で思いましてうんまあカペラとかはまあ置いといてなんかこういう面白い人たちの中に俺みたいななんか何も考えてないようなやつがおっていいんかって結構悩んでたんですけど
まあそのかっこつけずにありのままでおったらええねんでと言われまして、山手さんとかもっくんとかね、そのめちゃくちゃ相談したんですけど2人に。そしたら言ってくれたの、そんぐらいからなんていうかメンバーに対するなんか印象もちょっとずつ変わっていきまして、なんていうか一見なんていうのそのどういう皆さん印象を持ってらっしゃるか分かんないんですけど、本当にこううわみたい なんていうかな明るい感じ、なんていうかその明るくて面白くてイエーイみたいな感じをみんな持ってると思うんですけど、それぞれ本当に、うん、話を聞いてくれる本当に優しい人たちばっかりなんですよ。もっくんはもう言わずもがないしね、いっぱい喋ったし、たけるさんももう本当になんていうか ずるいですよね、なんていうか優しさというかそのずるいです、たけるさんは。ヤマトゥーさんも本当になんていうかな優しい人で、な 薄いですね、すいません、飽きないでくださいね、もうちょっと待ってくださいね。加藤さんは、うん、本当にいい何やろ、いい人でした。いや、なんて言ったらいいか分かんないですよね。なんで噛み締めてんの。こんな薄いっぺらのに。バナナさんは何を相談してもね、本当に真剣に返してくれてですね、もうあのなんかこんなになんていう気にかけてくれる先輩がおるんやと。僕その中高とずっと剣道部でして、ガチガチの縦社会の中で生きてきた人間だったので、そう同級生以外との接し方がわからない状態でガーナに入ってたんですけど、なんていうかあこんな風にこう年齢も世代も違う人たちと関われるなんて本当に貴重だなと、貴重というか自分のことが すごい自分が恵まれてるなとすごく感じました、このバンドでは。いや解散したくないなと思いますね、すごく。いや次で終わりはちょっと考えられへんなと思うんですけど、なんかそのさっき家じゃないか歌ってるときに、なんやろな、初めて実感が湧いたと言いますか、俺が先に泣くんかな。うん、この人たちとこう横に並んで歌えるの、ほんまにこれで最後なんかなと思った。ちょっと、嫌ですね、すごくすごく嫌ですね、コロナのせいで全然ライブもできんし、もっともっとたくさん歌いたかったのに。いや、ほんまにめっちゃ良かったですこのバンド、ほんまに。よかったな。でもちょっと心の声なんですけど、なんていうか。いや、よかった、ごめんなさい、ちょっと心の声を漏らしてしまいまして、すいませんでした。はい、流れの長くなるので終わるんですけども、はい、今日は本当に何度も言いますが来ていただいてありがとうございました。本当に大切な大切なバンドでした。またいつか絶対にみんなと会って、またバリバリの演奏をもう何回かみんなの前でやりたいなって思います。ありがとうございました。はい、バナナです、よろしくお願いします。ちょっと本題に早速入るんですけど、ちょっとやっぱ新章がさっきあんな感じで
言ってたんですけど、もうあんなも全部謙遜で、あの全然もう明らかにもうみんなすごいんですよ、ほんまに。バンド、各バンドのほんまにトップが集まったみたいな感じで、もういろんなバンドで一番中心になって活躍している人はみんなで、加藤ちゃんもなんかそうやし、あのなんかなんていう、なんていう歌って感じじゃなくて、そのなんかジョーカー的な感じやし、だからほんまに、そう、僕もその新章じゃないんですけど、すごいあの音楽的にやっぱりちょっと待って、ね、ほんまに自分で、ちょ、来た音楽来た、ほんまになんかその、まあ、プレイヤーとしてその自分が一番ほんまにすごい踊ってるってこと自体はもう分かった上でその入ったんですけど、まあ、それはやっぱりちょっとずっと負い目に感じてるところがあって、それでまあ、うん、プラスでその YouTube とか Twitter の企画を更新してって、すごいあのそれを本腰入れてやってた時期はあったんですけど、実はその活動途中で終わってしまったのが、その、うん、僕と、まあ、加藤氏もあるんですけど、結構僕のあのがストップかけてしまった部分があって、それはいろいろちょっと諸事情があったりもしたんですけど、新章と同じような感覚も持ってたりして、でそれでさらにちょっと負い目を感じてしまうようになって、なんで練習中もちょっと 100% でなんか実は楽しみきれてない部分があったりして、練習が終わるとみんなすごいめちゃくちゃ一番仲いいぐらいの人らでずっと遊んでるのに、なんかいざ練習が始まって練習中になったらすごいちょっとしんどい部分もあったりして、ちょっとでもそういう部分もみんなすごい多分分かってくれてた感じはちょっとあったりして、めちゃくちゃ優しく対応してくれてて、それがすごい嬉しいんですけど、すごいなんか罪悪感でさらにちょっと負い目を感じてしまうことになって、それはほんまにすごくすごく申し訳なかったです。そうなんですね。すごいみんな優しくて、めちゃくちゃ、加藤ちゃんもまあ同期なんですけども、お兄ちゃんみたいな感じですごい見守ってくれるし、たけるさんも麻雀よくやってくれたりしてお兄ちゃん、麻雀と飲み会、俺お兄ちゃんお兄ちゃんみたいな感じやし、ネマトゥーさんもほんまになんかその結構いじってくれるんですけど、なんかあの結成批判の時もなんかあのお前なんで絞んねんみたいな、なんか結構初見の人からしたらなんかちょっとなんかかわいそうやなとかなるかもしれないんですけど、違うんですよ、あれが実は正解で、あれがほんまに正解で、なんか変に気を使ってお前もすごいやんのスタンスで言って、でもみんなそれそうじゃないの分かってるっていう方が実はなんか後々しんどかったりして、だから山本さんがちゃんともう分かってくれてるんですよ全てを。なんですごいほんまになんかそんなこと言ってもなんか初見の人の前でやったら好感度とか下がるかもしれんのに、ちゃんとそのズバッと言ってくれたりするのがすごい本当のなんか優しさやなみたいな感じを持ってくれてるお兄ちゃん、セイヨリちゃん、お兄ちゃんやばいぞ、ほんまにお兄ちゃんみたいな存在で、そう新章もめちゃくちゃほんまに優しい子で、もう全部ほんまに音楽でもその遊びの中でも話の中でも全部めちゃくちゃ謙虚で絶対自分を下に持ってきてくれて、なんで僕なんか全然全然新章なんかよりも何も音楽的に分かってるないのに、もうすごい何を言うてもめちゃくちゃ受け入れてくれて、
すごい立ててくれて、ほんまに優しい弟みたいな存在でした。やっぱみんな兄弟。でもっくんもほんまに、なんかもっくんもほんまに、なんかイブギン、ヤマトゥーさんほんまにもっくんで持ってたって絶対もう仕切ってたのはほんまにその2人で、すごい気配りもそうやし、みんなに話題振ってくれるし、めちゃくちゃおもろいし、もうなんか遊びでもずっと一緒におったりして、もう弟でもなく、なく双子か年子ぐらいの、ほんまに双子か年子ぐらいの関係性で、ほんまに教育してもらえる、ありがとうございます。それで、まあ、ちょっとあれなんですけど、その話にちょっと関わるんですけど、ちょっと結構プライベートな感じになってしまうかもしれないんですけど、ちょっとヤマトゥーさんにちょっとこの場をお借りしてちょっと言いたいことがあって、しぐれの時には、まあ、しぐれっていう前のちょっと前日にあった違うバンドでも日本と選手で、その時にも一人ってことをしたんですけど、その時にはちょっと言えなかったことなんですけど、そのなんか練習中に負い目感じてしまうっていう話から、まあ自分はそういうつもりなかったんですけど、なんか奥底にやっぱ負い目感じてる部分があって、そこからなんか練習中でも勝手に僕はなんか気まずくなったりして、でそこからいつの間にか何か遊びの方でも何か勝手に僕が気まずくなったりして、それででもそれでもずっと何か断ってしまうのに罪悪感また覚えてまた気まずくなったりしてる僕に、でもずっとほんまに優しくお誘いしてくれたり、ずっと優しく接してくれてるヤマトゥーさんがいて、ずっと罪悪感抱えながらでもなんか気まずいみたいな感じでずっといて、なのでちょっとこの場をお借りして仲直り仲直りって言ったらです僕が勝手になんですけど俺全くそんな喧嘩してたつもりなかったけど、喧嘩じゃないですけど、なんか勝手にその忙しかったりもあったんですけど、実際にでもそういう気まずさもあったりして、仲直りこの場を借りてさせてもらいたいです。はい、はい、僕は別に全然そっちが仲直ってくれたらいいんで、仲直ってくれたはい、もちろん、はい、なので仲直りできたことで、そのできた今できたできてた今のなので、ちょっとここで一つ実はサプライズがあります。え、はい、ちょっと待ってて山中さんに、いや俺仲直りせん可能性あったけどどうすんの嫌やってね言うかもしれんかったのに、サプライズか、いやそう、いやそうにバナナさんのマイクせいや完全に閉まった。ちょっと待って、すごい、何何何、実はこれパンフレット見てくれた方は分かると思うんですけど、あのイブギンのパンフレットをこうウイスキーで曲名バーって書かれてるやつがあったので、すごっ、ウイスキーボトル、すげえ、イブギンのラベル貼って、一応これ瓶熟成できるやつなんで、ぜひタケルさんとヤマトゥーさん卒業するお二方に、すごい、仲直りしてへんけどここもやった、喧嘩してたぜひ、はい、ありがとう、すごい、ありがとう、めっちゃいいよ、すげえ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 、
ありがとうございます。そうなんです。未来への配慮できるなこれ。仲直りしてよかった。実はこれまあそのあれなんですよね。その加藤ちゃんと僕で一応二人から渡そうみたいなのを考えてたんですけど、うん、加藤ちゃんにそれ相談したら、いや俺サプライズとか嫌いやからとかって断られて。後輩やな。怖いな。そう。なので僕一人からっていう。めっちゃちっちゃいこれ。すいませんって言う。はい。なのでご卒業されるお二方、今後もぜひ遊んでください。こちらこそ。もちろん。よろしくお願いします。以上です。加藤です。色地みたいなの持ってきてる。男やな。かっこいいな。色地やん。掃除？掃除？読むのはあのここの部分だけなんです。ちっちゃ。折っただけやん。折っただけないよな。スマホじゃ味気じゃな味気ないと思って。期待したな。バンドマスター、このバンドの代表者の加藤です、自分はこのバンドの発起人のうちの一人で、めっちゃ歌うまい人たちで組んだらバンドってどうなるんやろってちょっと一回はみんなかん、まあ、アカペラしてる人やったら考えたことあると思うんですけど、それがこのバンドです。それでこうやって自分がバンドマスターっていうことで一番真ん中の立場だったんですけど、で先輩が2人おって後輩が2人おって、で同期にいっちゃん仲いいバナナが、まあ1年ぐらいからずっと一緒にいたバナナがおってっていうのが、まあそんな中で自分がどうまとめていくんかっていうことがあったんですけど、まあまずみんなまずまとめるって言ったら指導するとかそういう感じになるかなと思うんですけど、先輩めっちゃうまいし、で後輩もね、あの歌が上手やけど、まあ僕の方が 1,2 年はアカペラしてるってこともあるんで、ステージ上での見せ方とかを指導していきたい。まあ僕もめちゃくちゃあの全国プレイヤーなんで、僕あんま自分で言わんねん、そういうの。僕はあの1年から4年生まであのアカペラの全国大会に選出されてるんで、あんま言わんねんって自分で。そんな自分で言わない。で人から言われるやつ。でだから指導しようと思ったんですけど、後輩彼らもね十分もう上手くて、もうどうしようもなかったんですよね僕は。なのでもう指導をするのはやめました。でそのまあでも自分なりにその伝えれることはあったと思うんですけど、でもそれでもなんかもう指導というか技術面で教えることがなかったのをちょっと今は後悔してます。すいません、ごめんね。でうん、まあ、このそうじゃあ少なからずバンマスの仕事だけでもしっかりやろうということで、例えば、バンドでこういう、イベントがあるからバンドとして出るよっていうフォームを提出するだとか、ガーナの夏合宿のイベントで、まあ、フォームを、まあ、期日までに出すとかそういうこともやろうと思ったんですけど、合宿のフォームは出し忘れるしとか、練習もなんか全然まとめられないしっていうので、ちょっとバンマスとしての立場を全く守れていなかったので、本当それも後悔です。それで、まあ、技術面ではヤマトゥーさんが基本的に進めるという形が多かったんですけれど、その間もベースはやることがなかったんで、ちょっとタバコ吸ったり参戦した。で本当、あでも僕3年生と4年生がこのバンドしかなくて、でその
自分がアカペラでしたかったことは1年生2年生の時もう1年生の終わりぐらいで自分は音感がないっていうので、まあ、アカペラはあまりうまくないってことからその音楽的な音を追求するのはやめたんですよ。でそれでいかに自分を華やかに見せるかバンドを華やかに見せるかっていうので尽力していったんですよ。そのステージングなり表情なりそういうのを、追求していって、でその現地のライブのお客さんをいかに楽しませるかっていうことを自分は考えてずっとやってきて、でこのバンドを組んでその実際にバンドで演奏した時にもうなんていうんですか、おのおのがもうそれを自分の中に落とし込んでて、まずお客さんをもう歌表情でどう表現するかっていうのをもうすでにやってたんですよね。でそれが自分の中では本当に嬉しくて、だからこそこのバンドを、いろんな人に知ってもらいたいし、こんな歌うまいやつらを怨念でっていうのを見せたかったしっていうので、まあツイッター企画とかでいろんな人に SNS でいろんな人に知ってもらうことも一つの手段で、でもバナナとさっきも言ってたと思うんですけど、俺も途中でいろいろまず映画じゃない、映像を撮る時間とかを確保するのがだんだん難しくなってきて、そういうのも自分とバナナとかが断念させてしまったり、ヤマトゥーさんがしっかり必死に動画編集してくれてるのに自分たちはそれに、ありがとうの言葉も、まあ、少なくて、そういうところでそのいろんな人に自分たちのバンドを知ってもらえる機会を自分の手によってなくしてしまったっていうのはすごく後悔しています。あとこれも自分勝手な話なんですけど、全国大会に出れた、まあ、それはまあ本当に素晴らしい機会だったんですけど、まあ、次にまあそのアカペラのしゃってる人が目指す舞台といえばハモネプっていうのがあると思うんですけど、このいぶし銀道場もそのハモネプに出そうっていう話はもちろん出るんですけど、でも、もう自分はハモネプに出るのが嫌なんですね。なのでその自分の気持ちでその、ハモネプテレビ、まあ、マスメディアで出ることでこのバンドを知ってもらうっていうのが本当に、彼らこのバンドを知ってもらうには一番いい機会なんですけど、それも潰したりっていうのでそこで後悔の念はすごくあります。ですが、まとめます。まってません。2年間自分のやりたいバンド表現の方法、自分のこの2年間はもういぶし銀道場、なんて言ったらいいんやこういうのって、やりたかったことがそのまま体現できたバンドと思ってます。こうやって今日も多分っていうか、いぶし銀道場は会場にいるお客さん全員を楽しませる自信があるので、今日もこうやっていろんな人にもっとこのバンドの魅力を知ってほしかったです。今日で終わるっていうのがすごく、なんかもったいないような寂しいような気持ちがあります。2年間応援してくれてありがとうございました。そしていないバンマスでしたけど、ありがとうございました。以上で終わります。はい、ということで最後喋ります。そうですね、まあ、このバンドのバンマスは加藤ちゃんで、まあ、なんで加藤ちゃんなんかちょっと分かんないんですけど、まあ結構なんやろ、実際結構僕がもやりたいことをやらせてもらってたっていうか、あのバンマス、実はねこれバンマスが加藤ちゃんで副バンマスがモックンなんですけど、
それはあの自分で勝手に両方とも言い出したっていうそれだけなんですけど、急に加藤ちゃんが練習の時に、まあ、バンマスの俺が仕切るわみたいな、なんか最初らへんの練習で言い出して、その時にみんなが、あ、加藤ちゃんがバンマスなんやってことになって、でモックも急に中盤ぐらいで、まあ、副バンマスの俺がみたいな言い出して、あ、モックが副バンマスなんやみたいな感じで決まってっていって感じのバトルだったんですけど、もう本当にもう自分の僕のやりたいことをもうマジでもう、うん、1から10まで全部やらせてもらったバンドだなというか、もう、まあ、このバンド組んだのが僕の、もう大学院に入る時で、アカペラ的には4年目で、まあ、だから普通で言ったらもう何やろ、余生というか、なんて言ったんかな、まあ余生みたいな感じの期間なんですけど、そこでまあ加藤ちゃんとやるかっつって組んで、まさかその時に組んだバンドが自分の中のなんか看板的なバンドというか、自分といえばこのバンドみたいなバンドにこの、いぶし銀道場がなったなって思ってて、でその分なんか僕がやりたいこととかをこうみんなに押し付けてしまった時とかもあって、まあ、ちょっとだいぶみんなを振り回してしまったと思うんですけど、まあ、ついてきてくれてありがとうございます。で、まあ、このバンドはもうずっとふざけてて、もう練習とかも、もうひどい時とかは2時間喋り続けて、あ、終わるやんっつって1回歌って終わるとかもあるんですけど、本当に、まあ、でもそれが楽しくて、なんか練習っていうかもうなんか遊びに行くみたいな感覚で行ってたので、なんか、自分たちしかないノリみたいな、もう大好きで、なんか新章とか無茶振りばっかしちゃってバナナとかもちょっと申し訳なかったなと思ってますまあちょっと僕も一言ずつ喋ろうかな、じゃあ、まあバナナはまあそうやな、俺がちょっと自己中なとこも多くて結構振り回してしまったことも多かったなと。で初期の頃はめっちゃ遊んでて、ほんまに頻繁に遊んでたけど、だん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 なんか遊びとかまんま遊ばんくなって、まあ喧嘩してたけどいや、まあまあ そんなつもりは僕は全くなかったですけど、ちょっとそう思わせてしまったのはちょっと申し訳なかったなと。まあでも、まあ、ふざけていろいろ言ってますけど、まあしぐれもそうやし、まあ、このバンドいぶし銀道場 もうパカさんもお前しかおらんと思ってるから、まあ、バナナが入ってくれてよかったなと本気で思ってます。ありがとう。で新章はもう無茶振り、もう無茶振りに次ぐ無茶振りというか、もうほんまにもうとりあえず新章にめちゃくちゃなことばっかさせてて、もう最近も僕の大好きなくだりがあるんですけど、まあこれあの聞いてる人全然面白くないと思うんですけど、あの新章があの池におる鯉おるじゃないですか、あの鯉のなんか口パクパクするモノマネみたいなのがちょっとうまくて、でそれを新章を鯉しながらあのビートボックスさせて、で最後に恋が言いそうな一言言わせるみたいなことをなんか急になんか最近それが僕ハマってて急に新章これ恋でやってやって言って、で新章がなんかそれでやった後に行けとか言うみたいな、そういうなんかそんなんばっかほんま永遠にやらせてしまってたなと思って申し訳ないですまあでもほんまにまあ、そういうの全部やってくれるし、なんやろ、もうかわいすぎました、お前が。もうほんまにかわいかった。もう、めちゃくちゃかわいい弟って感じ。はい。いや、もうほんまに、なんやろ。他にもバンド組んだりもしたけど、まあ、このバンドに呼べてよかったなって思ってます。めちゃくちゃ謙遜してるけど、お前はほんまにすごい人なんで自信持ってください。ありがとうございます。じゃあもうタケルは飛ばすか。まあモックンは一区の方でも喋ってたけど、もうほんまに親友、大親友っていう感じで、でさっきもモックンも触れてくれてたけど、動画撮るときとか絶対モックンおるときに、まあ、一番信頼してたし、まあお笑い的な面でもモックンおらなの成立せんと思ってるし、そうやな、まあ、常に何やろ、おることが当たり前というか、なんかもっくんが
言いないと自分の良さが全部出ないというか、まあそういう人でした。うん、まあ卒業したら僕東京に行っちゃうんですけど、まあ、絶対遊びに来てください。ありがとう。ふう。カトちゃんは、まあ、前のバンドで一緒にこのバンドを作った人やけど、まあ、ほんまにもう天の弱中の天の弱で、人がやりたいがあることを全部やりたがらへん。まあ厄介もんちゃ厄介もんなんですけど、まあ、それがお前のいいとこやし、うん、なんかメンバーからも尊敬されてたんじゃないかなっていう。で俺自身が尊敬されるタイプの先輩ではないから、どっちかといったらその友達感覚というか親しまれる方ので接してきてると思ってた分、まあ、タケルに関してはもうもはや先輩とかでもないと思うねんけど、加藤ちゃんがその尊敬されるというか、そのかっこいい先輩像をこのバンドに担ってくれてたかなと、うん、思ってて、そうやな、なんかいぶし銀道場の色を一番出してくれたというか、ミスターいぶし銀道場っていう感じじゃないですか。間違いなくもういぶし銀道場の顔なんで、本当にもう一緒に最後までやれてよかったです。ありがとう。で、まあ、タケルは、そうですね。まあ、あんまタケルに何も言いたくないんですけど、本当は。まあ、同期、ここ同期で、年も同い年なんですけど。で、まあ、あの、さっき、一区マリオハウスの時に、一区ハウスに住んでるみたいな言ってたんですけど、一区が卒業してからはずっとタケルと一緒に住んでて、タケル家に住んでるんですけど、僕。うん、でタケルは1年目からずっとバンド組んでて、これが3つ目か、3つ目やな、3つ目のバンドで、もうずっと1年、最初からもう最後までずっと一緒にバンドやってたんですけど、まあ、実際そうなんです、僕はまあ、ガーナにほとんど馴染めてなくて、1年目2年目ぐらいの時はで、ほとんどガーナに来ることもなくっていう感じだやって、で、まあ、タケルは1年の時からずっと絡んできてたんですけど、で周りから見たら仲いいみたいなイメージがあったと思うんですけど、まあ、実際バンドは組んでるけどそんなに遊んだりすることもなく、他に仲いい人ってもっとおったというか、タケルはバンド組んでるけど実はそんな遊んだりし、別に喋るわけでもないみたいな関係やったんですけど、まあ、特にこのいぶし銀道場組んでからは、うん、やっと仲良くなれたというか、ちゃんと仲良くなれたなって思ってて、うん、そうやな、まあ、ほんまにむちゃくちゃすぎるやつやし、なんか思ってることとかを言葉に出さないようなやつなんですけど、うん、まあ本当にお世話になりまくったし、まあ同期として、まあ、一番のなんていうのもう セットみたいな感じでもみんな思ってると思うけど、まあそうなれたのが嬉しかったです。ありがとう。はい、もうマジでひたすら泣く人みたいになってますけど、あ、まあそれぐらい、まあなんか思いが詰まったバンドがいっぱい組めて幸せだったなと思います。はい、また後で終わったら新章に恋やってもらいたいです。はい、ということでちょっと長くなりましたが終わります。ありがとうございました。ああ、はい、というわけで最後、まあ、僕らのオリジナルソングですね、まあ、これも YouTube の企画の一つなんですけど、自分らでなんかルーレットに好きなむちゃくちゃな単語をいっぱい入れて、でルーレットで出た歌詞を入れて、まあ、曲を作らないといけないみたいな、そういう企画で作った曲です。なんか、まあ、むちゃくちゃな曲なんですけど、うん、一番歌ってきたし、うん、なんやろな、言ってることほんまにむちゃくちゃやし、もうなんか
最高の曲最高の曲最高の曲なんで最後によかったら聴いてください。絶妙なとこ攻めて絶妙やな怖かった怖かった怖かったドキドキしたマジで本当に忘れとったなんだ待ってるけど待ってるけどなあーなるほどねありがとう。一人は出すときだけくらいだ。まあ俺は。優しいな、ほんまに。すごい。花渡す方がみんな号泣してました、ね、なんでなんですかねそんなんせこいわ。分かるけどな、めっちゃ人に渡しに行くとき俺もめっちゃ泣きそうだ、ね、というわけで、はい、泣きながら歌う曲じゃないんですけど、はい、盛り上がってもらっていいですか皆さん、ちゃんと、それでは最後聞いてください。イブキューファンたった道場風波再び警察に言うように、俺たちはまだ旅に出るぜ。膝上の崩すことのない熱いハート、熱いハートはお袋さんの味噌汁くれ、ボトロップオアシス感じまう、ゴリゴリ好き好き、 I love you I love you I love you、 運命を包めて傷つける、君の冷め肌の痛みと共にジェットコースターの上で叫ぶよ。道場とバカすと勝つなんて気にしないと baby、 その悲しみをこの胸で全て受け止めてやるぜ。道場たった道場、引きずりに15時、メンタルは正直発生少年、ただ俺たちいぶし金道場、どこ以上は小さくくっつけて乗れるラップを届けるぜ俺夫婦。
情それだけか俺たちの通りへ突っ走るせめて
を任せて。スカーの間のソロハーバープレイ